やすいですから。家事はやりやすいですから。本当ですか？はい。食洗機もあるし。センス。家事動線はどうですか？家事動線悪くない。悪くない。悪くない。けどけど。食器の置き場が少ないから。まだね、カップボード買ってないから。そうだからちょっとそこだけね、やっぱり家族が増えて食器も増えてきてるから。家族。不便が。新しく家族生まれました。ね。生まれました。一人増えました。これからますます増えるって考えると。ますます増えるんですか？食器がね。食器が、家族じゃなくて。食器がね。まあね、それは要素だと言って。ってぐらいじゃないかな。ちょうど今ね、この天窓の光がちょうどね、頭にこう来てるんですけど、どうですか？暑いですか？暑いとかは全然感じないかな。明るいなとはやっぱり思うけど。あんま暑さを感じることはない。ないね。昼過ぎに子供たちが昼寝してる間に家事とかしてても別に暑いなとかそういうことは全然思わないかな。外30.7度。そんなにあるんだ。中26度。中もでもそんな26度もあるような感じしないけどね。何色のムーブに乗ってきたの？何色のムーブに乗ってきたの？赤い部分のマイムーブ。暑いとかは全然ない感じ。ないね。まあさすがに真夏の40度近くなってくるとちょっと暑いかなって思うこともあるけど。そうなんだ。でもそれも別に日差しのせいっていうよりは多分外が暑いから室温自体が上がって暑いって感じるのかな。27度ぐらいまで上がってくるとちょっと暑い。そうだね、そこまで来るとさすがにちょっと暑い。そしたらじゃあエアコンガンガンにして。ガンガンにすれば全然室内で過ごすことに苦は全く感じないよね。このドームハウスの広さに関してはどんな感じですか？広さに関して例えば結構外から見ると狭く思われがちだけど、実際中の住み心地っていうか空間の広さとか、実際に住んでみて狭いな広いな、まあどっちでもないなみたいな。広いなって感じるけどな。やっぱり天井が高いから床面積も広いんだと思うけど空間がすごい広く感じるから狭いって感じたことがないかな。どっちかっていうと開放感がある。で天窓もあるからさ、最高の感じもなんていうの自然。そうだよね。窓が外にこう外が見えて抜けてる感じがあるからね。そう確かに開放感っていうかはあるかもしれないね。それは天窓の良さかもしれない。閉じてるっていう感じはない。なんか中にいるけどちょっと半分外だいぶ感じられるような。そうカーテンをだから窓開けてなくても窓閉めてても確かに天窓はね光も入ってくるし、そうだね。じゃあ実際もう3年ぐらい2、3年ぐらい住んでみて感
感想とか。感想？そうだね、やっぱ一番最初見た時は正直なんだこりゃ本当にここに人が住んでるの正直思ったけど、でも実際にねこうやって住んでみてみると全然なんだろう、違和感っていうのがなくて、普通に、まあ、言ってしまえばただのお家そうそう、まあ意外にね、なんかドームハウスだからとかっていうこうなんていうの、その特有のっていうのはあんまり感じないかな。もちろんエアコン1台で済むよとかさ、冬も暖かくて夏は涼しくてみたいな、そういうメリットはもちろんあると思うけど、ただそういうところ以外でなんかすごいこれがっていう意識するところはそんなにないかな。確かにね、ついてるキッチンもお風呂もトイレもある意味普通の家っていうかね、いわゆる四角い家と同じものがついてるから、そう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 、ね、生活する上では意外に大きな違いはないというか、ないかなと思うよ。自分は実家があれだったじゃん、一軒家だったじゃん。で俺はさ、なんか結構マンション暮らしが長かったっていうか、その自分の実家はやっぱり、まあ、いわゆる一般的な木造住宅で、結構ね20年以上暮らしてきて、それと比べてみてなんか違う点とか。そうだね、まあその実家がもう築40年とかさ、それぐらい経つ建物だったからっていうのもあるけど、やっぱり道路とかの車の音とかもすごいよく聞こえてきたし、地震とかもやっぱり揺れるなって感じること。ちょっと待ってね、お父さんに拾ってもらおうか。そうだね、車の音とかよく聞こえたし、そうだ、あとは窓が結構こう安いっていうか、なんだろう、そこからすごい冷気が入ってくるとか熱気が入ってくるとかあったから、まあ夏は暑くて冬は寒いっていう、まあ、ちょっと古めの断熱性の低い家って感じだったから、それに比べるともうここはマンション、自分が一人暮らししてた時に住んでたマンションと遜色ないぐらいの、ね、快適さだから。やっぱマンションも快適だった。マンションも快適だった。割とその築年数が浅くて、新しい、そうところだったから、なんだろう、すごいこう寒い暑いとかって感じることなかったけど、RC と変わらないぐらいお家だなって思うかな。広さが違うからね。まあそれはやっぱ大きいよね。ワンルームでね、多分6畳用とか8畳用のエアコンがついてると思うけど、まあ今ドームハウス家の中の話してたけど、やっぱそのドームハウスのデメリットでもある、広い土地がないとやっぱり平屋になっちゃうから、まあ土地が広かったり、ある程度まあそのおかげでね庭が広く取れたのかもしれないけど、そういったまあ外交の部分も含めてのその暮らし方っていうか、ね、もしかしたらもともとガーデニングとか植木とかそういうの好きだったか好きじゃなかったか知らないけど、そういうのも含めてなんか変わったこととか、まあ庭が逆に広くてちょっとのどかな感じで暮らしていく、自然の中で暮らしていくみたいな暮らし方についてなんか思うことがあれば。昔住んでた実家はやっぱりこう庭とかも広かった。広かったね。広くて結構草木が生い茂ってた感じそう竹林とかもあって、で、ね、結構庭を探
探索したりとかしてたから、まあ、すごいこう家の中でもこう自然と触れ合う機会、子供の時はね妹とかと一緒に探検したりとかして結構なんだろうな、自然とほんと触れ合う生活してたから、まあ、今自分が子育てする側になってでね、先生とお庭作りしてて芝生があってでオリーブとか木植えたりしてっていう環境はすごい子供にとっては遊び場にもなるしいいなと思ってるから、まあそのね、広い土地が必要になるっていうデメリットはもちろんあると思うけど、その結果でこうやって広い庭がついてくるんだったら私は全然ありかなって思うよ。まあ、庭が広かったりとかすると、まあ、手入れとかももしかしたら大変かもしれないけど、それも含めてまあありかな、いいかなって。そうだね、まあ、だから結局そのもう少し子どもたちが大きくなってきたらそういうところを手伝ってもらったりとか一緒にやることでまあ、教育の一環になるっていうのはあるんじゃないかなって。でマンションとかさ、そういうところだとね、なかなか自然と触れ合ってっていう機会はこうキャンプに行くとかしないと多分できない経験とかだと思うけど、日常的にね、植物の世話とかやっていけるっていうのはいいんじゃないかなって。